本動画の結論。クリエリティプリントバージョン 5.1 は知っておきたい機能が満載。あなたが使えそうな機能をぜひ確認してみてください。このチャンネルでは 3D プリンター関連の情報を配信していきます。本動画で一つだけでも新しい学びがあれば幸いです。前回の動画ではクリエリティプリント 5.1 の基本的な使い方について解説いたしました。操作画面の使用の解説が多かったため、新機能や便利機能をあまり解説することができませんでした。そこで今回は主に機能的なところをピックアップして解説したいと思います。使えそうな機能を確認したい方や、これからクリエリティプリントを始める方は、ぜひ最後までご覧ください。また、基本的な使い方、ダウンロード、インストール方法については、前回の動画も参考にしてください。それでは、今回ご紹介する機能は以下の通りです。1、モデルごとに条件を設定。2、サポートペイント。3、サポートエンフォーサー。4、サポートブロック。5、シームペイント。6、スカーフジョイントシーム。7、ネガティブパーツ。8、修飾紙。9、AI インフィル。10、距離測定。11、プリセットの比較。これらの機能を詳しく解説していきます。まず1つ目は、モデルごとに条件を設定できる機能です。旧バージョンでは、プレート上にあるモデルごとに条件を設定することはできず、すべて同じ条件で一括スライスする必要がありました。ですが、バージョン5では、それぞれのオブジェクトごとにパラメータを設定することができます。パラメータを変更したいモデルを選択して、オブジェクトを選択します。余談ですが、右のメニューが押しつぶされていることがあります。境界線付近にポインターを持ってくると、ポインターのアイコンが変わりますので、クリックしながらスライドすれば幅を広げることができます。話を戻しまして、サポートタブをクリックし、サポートを有効するにチェックを入れます。強さのタブのインフィル密度を 50% に変更し、インフィルパターンをハニカムに変更してみます。スライスしてみると、手前のモデルだけサポートが付けられています。また、重点形状や密度も変わっています。実際にプリントしてみるとこんな感じで、それぞれの条件を分けてプリントができました。1回のプリントで条件を変えたオブジェクトをそれぞれ造形できるので、より時間効率が良くなると思います。2つ目はサポートペイントについてです。バージョン4の手動サポートはこんな感じで立てていました。これはこれで使いやすかった気がしますが、バージョン5ではサポートをつけたいところをペイントする形に変わっています。手順は上のツールバーのサポートペイントアイコンをクリックします。サポートタイプを手動に変更します。今回は通常手動を選択します。サポートをつけたいところにマーカーをしていきます。初期値は円状になっていますが、ここのアイコンを変更すると塗りつぶしや球体などを選ぶことができます。ペイントができたらスライスボタンをクリックします。するとこのようにマーカーしたところにサポートが付与されました。また、オーバーハングをハイライトのつまみを動かすと、オーバーハング角度に応じて色が変わります。ハイライトされるとどこにサポートを付与すればいいかとても参考になります。懸垂のみで2チェックを入れるとハイライト部分にのみペイントできるようになります。続いて3つ目はサポートエンフォーサー機能についてです。こちらも2のところにサポートを付与する方法の一つです。まずモデルを選択した状態で右クリックします。ADD サポートエンフォーサーのリポーターを選択します。ここは好きな図形で大丈夫です。新たに図形が作られますので、サポートをつけたいところに移動します。上のスケールボタンをクリックし、図形の大きさを調整します。大きさを調整できたら、右下のスライスプレートをクリックします。するとこのように図形の場所だけサポートが生成されました。大まかな範囲で付与したい場合には、サポートペイントよりもこちらの方が向いてそうです。続いて4つ目は、サポートブロック機能です。これもサポートに関する機能です。こちらは先ほどとは逆で、サポートを付与させたくない場所を指定する方法です。オブジェクトを右クリックし、ADD サポートブロッカーの好きな図形を選択します。図形が表示されます。今度はサポートをつけたくない場所に図形を移動します。上のスケールボタンをクリックし、最適な大きさに変更します。右側プロセス欄のサポートタブをクリックします。サポートを有効するにチェックを入れます。タイプを通常自動にしてスライス処理を実行します。すると図形を置いたところだけサポートがつかない状態になります。サポートをつけたくない面積が少ない時にはこのサポートブロッカーの方が便利です。続いて5つ目はシームペイント機能です。
シームとは各層の書き出しから書き終わりまで一周した時のつなぎ目のことです。シームが目立ってしまうとこんな感じで縦に線が入り見た目が良くありません。そしてシームペイントはペン感覚でシームのエリアを指定することができる機能です。まず上のシームペイントアイコンをクリックします。続いてシームに指定したい場所を一筆書きで書いていきます。スライスプレートボタンをクリックします。するとペイントした場所がシームに指定されます。今まではここまで自由に設定できなかったので仕上がりにこだわりたい方には使えるかもしれません。続いて6つ目はスカーフジョイントシーム機能です。スカーフジョイントシームはエッジの少ないモデルのシーム部分を目立ちにくくする機能です。2つのモデルを並べて片方にスカーフジョイントシームを有効にしてみます。モデルを選択し右側プロセス部のオブジェクトを選択します。詳細設定ボタンをクリックします。スカーフジョイントシームのプルダウンをクリックします。輪郭を選択します。スライスプレートをクリックします。片方のモデルに設定が有効になりました。左右で比較するとシームの感じが少し違うのがわかります。実際にプリントしてみるとこんな感じです。右側がスカーフジョイントシームを有効にしたものです。映像だとあまり違いは見られませんが、直接見ると確かに少しマシになっている感じはありました。続いて7つ目はネガティブパーツ機能です。この機能はモデルに対して任意の形状でくり抜く減算する機能です。実際にやってみます。モデルを右クリックして ADD ネガティブパーツの好きな図形を選びます。今回は球状を選びます。ちなみにネガティブパーツはデータをインポートすることもできます。すると透明な図形が表示されますので、くり抜きたい場所に移動します。スライスプレートをクリックします。するとこのように丸い球体でくり抜かれました。はめ合いしたい形状なんかで使うことができそうです。続いて8つ目は修飾子機能です。修飾子は指定したエリアに違うパラメータ値を適用することができる機能です。モデルを右クリックして ADD モダファイヤーの任意の形状を選択します。すると透明な図形が表示されますので、条件を適用したいエリアに移動させます。パラメータを変更していきます。右側プロセス部の強さタブをクリックします。インフィル密度の値を 80% に変更します。スライスプレートをクリックします。すると図形の部分のインフィル密度が変わります。この機能は例えばネジ止めをする箇所を割れにくくするために強度を高めたいといった目的なんかで使われます。後加工、追加工をよく行うという方は使える機能かと思います。インフィル以外でもパラメータ変更できますので試してみてください。続いて9つ目は AI インフィル機能です。この機能はインフィル重点密度を AI で自動割り当てしてくれる機能です。これも片方のモデルは通常通りで、もう片方のモデルに AI インフィルを割り当てて比較してみます。まず設定を適用したいモデルを選択し、画面右のオブジェクトをクリックします。詳細設定ボタンをクリックします。強さタブをクリックします。AI インフィルにチェックを入れます。スライスプレートボタンをクリックします。するとプレビュー画面が表示されます。右側が通常の設定で、左側が AI インフィルを有効にしたものです。壁寄りのインフィル密度が多く、中心部が少なめになっていますね。ある程度の強度を保ちつつ、フィラメントが節約されるようになっている気がしました。続いて10個目は距離計測機能です。この機能はモデルの寸法を測る機能です。いわゆるメジャーですね。画面上の距離計測ボタンをクリックします。計測しやすいようにトップ面をクリックします。測りたい開始点をクリックし、終点をクリックするとその区間の長さが表示されます。およその寸法を計測できるので便利ですね。ただやり方が良くないのか、まっすぐ線が引けなかったので誤差が起きやすいです。参考程度で使うといいと思います。続いて11個目はプリセットの比較です。プリセットの比較とはパラメータテンプレート同士を比較することができる機能です。比較するとどこの値が違うのかがわかるので、原因をつかみやすくなります。仕上がりが良くなかったり失敗をしてしまう時なんかのトラブルシューティングで使えます。操作方法はまず画面右のプリセットの比較ボタンをクリックします。日本語表示だと表示が切れてしまうことがあるので、ここにポインターを持ってきて表示幅を広げてください。プリセットの比較をクリックするとこのような画面が表示されます。左側と右側でそれぞれテンプレートを選ぶと比較することができます。例えば Ender3V3 の 0.2mm ピッチと 0.1mm ピッチのテンプレートの違いを知りたい場合は、まず左に 0.2mm ピッチを選んでおきます。続いて右側は 0.1mm ピッチのテンプレートを選択します。
するとこのように積層ピッチの他にもブリッジや壁の設定に違いがあることがわかります。ここには違いのあるものしか表示されません。双方の値が同じものは非表示となります。その他にもプリンター情報の比較やフィラメントテンプレートの比較をすることもできます。独自に作ったテンプレートでもこの機能を利用すれば比較違いをすぐに見つけることができますので利用してみてください。いかがでしたでしょうか？今回はクリアリティプリント 5.1 の新しい機能、おすすめ機能をご紹介しました。個人的にはモデルごとにパラメータを設定できるところやプリセットの比較は結構使えそうなものだと感じます。皆さんも一度試してみてください。なお、本動画に関連する機器、情報などは概要欄でもご紹介していますので、ぜひ一度チェックしてみてください。本動画は以上となります。動画の内容が良かったと思ったら高評価をお願いします。これからも 3D プリンターに関する役立つ情報を配信していきますので、チャンネル登録をお願いします。ご清聴ありがとうございました。